我竟然在日本被電視台採訪了。今回の帰省で楽しみたいところがあります。とにかく富山県のお寿司が食べたいお魚食べたい记者在拍安珠，我们安珠也是上电视了。到家之后打開電視看新聞。放水で出迎えています。大連間の定期便は新型コロナウイルスの影響で2020年2月から運休が続いていました。運航されるのは4年4ヶ月ぶりです。席のうち搭乗していたのは104席でした。すごい便利になって嬉しいです。これからもう自由に帰ってこれるので、助かりました。